もう無理じゃん、本気で。わかった、もうみんなもうプレミア解約していいわ。だって俺の放送さ、ミラーも立つしさ、ただでも見れんじゃん。もうこれゼロ目指そうぜ。俺が代表だから、じゃあ俺が代表してプレミアになっとくわ。でみんな全員プレアからやめていいわ。そしたら別に、でミラーもあるわけよ。ニコ生でさ、見たいやつはさ、今、ウタカータが、ブロウーダってやつがいるんだよ。ブロウーダスペースニコ生で検索するとさ、俺の、このうんこちゃんまとめ放送で今、ブロウーダってやつが生放送してんのね。意味ねえじゃん、だって。マジで解約していいよ。だって動画なんか見てねえだろ。俺、ニコ動の動画なんてもう、彼これなん、どんぐらい見てねえんだってぐらい見てねえぞ。もう本当にいいよ、解約して。で、全員がさ、一般アカウントになって、俺だけプレミアだったら、ただで使おうぜ、ニコ生。おい、ニコ生ただで使おうぜ、こんなバカみたいなサイトに金払ってるのもったいねえから。全員一般アカウントになったらさ、やりやすいじゃん。で、意味ねえじゃん、別に。で、タイムシフト全部 YouTube に残すから。意味ねえじゃん、マジで。待て、いい、社員から。11月のプレミアの発表会まで待とう。おい、俺の優しさにつけ込むなよ。まあな、確かにな、まだチャンスがあるかもしんないけど、お前一回期待させといてダメだ、あの次行かされたら、次そこでダメだったら、マジでもう、本当にやばいことになるぞ。俺までプレミアやめんぞ。いや、ドワンゴの社員から来たんだけど。で、全員、今年の目標は、プレアカ率 0% 目指します。ここに、隣に今さ、ピーって書いてあるんだろ？ね、俺の視聴者はなんやかんやで、やっぱ YouTube 単発やってる時も、おい、ニコ生やろうぜ、ニコ生やろうぜ、つって、俺も心が痛いわけよ。いやー、やりてんだけどなー、これ別に俺言う、じゃ、はっきり言って、ニコ生の俺金になるから。で、ニコ生やりてんだよな、俺もなんだかんだで住みやすいしな、チャンネル会員とかもまあ俺別に入んなくてもいいけど、なんか金ももらっちまってるしなってあったけど、あ、もうゼロでいいです、すべてが。この P マークあるでしょ、情報のところの P マーク。この人たち全員ニコニコ動画に500円課金してる、そういうサービス、そういう人なんですよ。そういう人なんです。こんだけの人数が課金してるんだよ、今、俺の放送だけで。見てください。もったいなくないですか？使いづらいブログに月500円払ってるバカな人たちです、この人たちは。皆さん真似しないようにしましょう。ちょうどいいタイミングですね。月末28日なんで、もう回復しです。僕もちょっと、いろいろ考えます。もう身の振り。身の振り考えようかなと思います。ただ、ニコニコの生放送っていうサービスだけは僕は使っていこうかなと。思います。あ、治ったら戻そうぜ。いいね。で、なんか、良くなったら戻そうぜ。やってて、おい、ちょっとよ、みんな、いいサービス出てきたからよ、おめえらもブレアカなれよって俺が言うわ、じゃあ。もうこれ本当ダメだ。これ多分、本当のダメなんだ。本当にダメなんだ。なんか、えぐいぐらいプレアカ抜けたみたいでさ、俺びっくりしたんだけど、この前の発表があってから、ニコニコのプレミアム、俺のコミュニティだけで3000人抜けたらしくて。3000人。信じられない事態に今陥ってます。3000人抜けたらしい、1日で。なんかあれに荒れたみたいだね。で、なんか川上信夫がすいませんみたいな謝罪文書いてたけど、なんか周りのさ、配信者たちもさ、プレイヤーかやめたっていう人結構いっぱいいるんだよな。コメ人数50人増えてレベル7落ちた。え、7落ちたってことはさ、4000人ぐらい減ったってこと？はぁー、これ俺だけの影響じゃなくて、多分全体的に本当に減ったんだろうな。全体的に減ったんだろうな。ただよ、一個だけ擁護させてくれ。じゃあみんな叩きすぎててドワンゴかわいそうだから、多少世話になった恩も感じてるからよ。ニコニコ動画クレッシェンド、クレッシェンドってどういう意味か知ってるか、みんな。徐々に強くなっていくっていう、そういう意味なんじゃないの。知らねえけど、俺音楽興味ねえからわかんねえけど、徐々に改善していけばいいんだよ。以上。ちなみに、追い打ちをかけるように皆さんに言いますと、また YouTube にハイパー機能がついて、超低遅延。さらに低遅延になったらしい。高画質で。悲しいだろう。
ラグがさらになくなりました。で、画質も上がりました。 YouTube の一つよろしくお願いします。そう、ラグが1秒以下になったらしい。でも要は俺だよ、俺。ラグ1秒以下ってもう俺じゃん。俺、俺、俺を感じてくれ。俺、ラグ1秒以下らしい今。俺、もう視聴者じゃなくて俺、俺そのもの、カトチューブ、無、俺の言葉より早く届くかもしんねえな、みんなに。